ついてって言って翼に乗って死んだけんちゃんとあれ滑り台がちゃんと毒のこうするわ。何それ？シャンパンファイトお近いね。すごいな。僕さ、姉さんだってさ、あれやけど、僕お酒ね、シャバーってそうそう全部見る。これ照れちゃうんだよ、僕に。なんかお菓子だね。自分でそう。慣れてるのになれば。慣れるやん。飛び降りるむさむしゃ。
中でどれが一番美味しかった？今まで。今まで。したからね。忘れちゃったよ。確かに。壊れた？ごほが。めっちゃ燃える。え？めっちゃ燃える。燃えるけどすぐなくなる。でかいやつじゃん。こんなことキキ教えちゃん。マのやつするよ。おお、キキ見よってね。キキ見よってマジ。これってめっちゃ最強だったよね。今の僕は強くなった気がする。完全に鎮火して、うわ、やばいやばいやばい。危ないよ。最強や。こうやって火移しできる。やけどするよ。よし、じゃあ入れようか。結構ピュアパーティーしよう。オッケー、ちょっと待って。こういうのでちょっと。危ない危ない危ない。あ、ちょっとバカ。福原さんやばいよ。大人の豚は絶対ない。これくらい。ちょっと消えるぐらいの。お父さんせいちゃんだ。地面にね、こう入れてるんだよ。これこうやってる。何遊んでる場合があるか。いや、遊んでないやつだ。いや、じゃあ吹き棒で吹いたら。うん。肉めっちゃ柔らかい。うん。これサーロインだから。筋もそんなつかないけど。これ食べたことあるよね。うん。だけどこれめっちゃ美味しい。ライトマシンガンが昔のミニガンボックス。なんかかっこよくなった。電池切れか。ねえねえ見てあれ。どうした？どうしたん？お
お何もう冷凍カプセルがついてきた。イースターブリーがそれはお父さんが持って。俺はどこだよ。あ、手やる。あ、テントの中。開けて。でそう。開け。取っとるって。